座らせていただきます。で、今日は、発表を2つに分けていくことになりまして、一部はナショナリズムについて発表していきたいと思います。もう一つは、ビスマルクのある書簡、ある手紙をちょっとご紹介したいと思います。とりあえず、ナショナリズムについてちょっと、ご紹介していきたいと思います。最初は、菅先生様式でいきたいと思っておりまして、まずみんなのナショナリズムについての認識をちょっと、確認したいと思います。ナショナリズムあるいは、愛国主義は革命的なのか伝統的なのか、皆様のお考えをちょっと伺えばと思います。もし菅先生。私は近代ナショナリズムというのは近代のものだというその立場です。はい、以上です。他に山本さんとか西さんとか。人によって様々で、私は愛国主義的だと思うんですけど、人によってですね、ナショナリズムを、相手をなんていうんですかね、上に立つというか、上に上げて、そういう、人それぞれですよ。私は愛国的だと思います。愛国心。ありがとうございます。他の意見考察あればご遠慮なくありますか？なければいいですね。いや、私はかなり偏ってるから、バイアスがめちゃくちゃかかって私のその学生時代ぐらいましぐらいからずっと愛国とはなんかいろいろ言われてましたけど、なんか日本語で愛国主義は、直訳したパトリオティズムの訳ですよね。でナショナリズムを愛国ってやるのか違うのか。ナショナリズムは民族主義とか、民族主義、国民主義、国家主義、なんか日本語の漢字に訳すといろいろその訳し方が違って、それぞれまたニュアンスが違ってきちゃうんですけど、いずれにせよさっき菅先生がおっしゃったとおり、近代国民国家、いつもトムさんが言ったフランス革命などを契機として、世界的に広まってきた近代国民国家のそのイデオロギー一つの指導理念としてのナショナリズムというものが、それとなんていうのかな、もう近代以前の、中世、古代、それからその西ヨーロッパだけではなくて、世界のいろんな地域のその住んでる人たちが、素朴に、自分たちのその郷土を、愛するっていう、郷土愛みたいな、そういうその心情っていうものはまた違うんじゃないかなと、思っています。私はそういったものです。ありがとうございます。他にあるんですか？私の意見としては、いわゆるナショナリズムっていうのは確かに近代より前のものなんですけど、それを否定してなんていうのかな、それは作られた伝統だとかいう、現地もどうかなって、結局啓蒙思想とかも結局作られた伝統、実は作られた伝統であって、なんていうんですかね、実体的にそうじゃないなんていうのかなと思う、フィクションであるみたいな、だからそういうナショナリズムだとこれはフィクションで否定しろって一概にそういう、リベラルな人がなんていうのかな、そういうロジックの受け方もちょっと違うんじゃないかなと思います。ありがとうございます。他になければ、まさに今皆様はそれぞれ、当たっていると思います。今日やっていきたいのはやっぱりそのナショナリズムの起源である、やっぱりフランス革命まさにそうなんですけれども、
そして、翻訳の問題はかなりあるかと思いますが、愛国主義、現代愛国主義ということは一番、普通かもしれませんが、昔は友国、いわゆるその国を、憂える国のことについて心配しているというような言葉もあったと思いますけれども、結論から言うとやっぱりナショナリズムの中に、混在しています。革命的な部分と伝統的な部分が混在しているとは言えると思います、日本の場合。どちらかというと、フランスではやっぱり、そのパトリエティズム、フランス革命がやっぱりその近代的な、パトリオティズムと愛国主義を初めて、創立したというか作り上げた事実があります。で、そのナショナリズムはもう完全にフランスの場合ですね、はっきりとしてて、完全に革命の産物であって、革命的なものです。そして革命家たちの文章とか発言を見ていくと、もうしつこいほど祖国、パトリア、祖国のために死ぬべき、祖国のために死ねといったような、というふうに煽っていきますね。後で細かくご紹介しますけど、問題はその革命家の言っている祖国はフランスじゃないんです。いわゆるその伝統的な祖国ではないんです。簡単に言うと、ルーソー、来月の講演会の時、ルーソーについてちょっとご紹介していきますが、ルーソーの民主主義とルーソーの社会契約論とかなり結んでて、もちろん解も思想とも結んではいますが、簡単に言うとその伝統的な祖国愛、フランスの場合何だったかというと、ふるさとに対する愛ですね、あるいは愛着、かなり具体的なものです。非常に具体的なものであって、家族、そして家に対する、愛着、ふるさとに対する愛、国、つまり天皇あるいは国王に対する愛、そういったような具体的な絆を指して伝統的な祖国だったわけです。そしてその祖国愛というものは、簡単に言うとその恩返しするようなことであって、つまり生まれたらいわゆるその具体的な場所で生まれて、具体的な時代に生まれて、具体的にその特定の家族、特定の国、特定の地域において生まれる分、それぞれの先祖から、家族から、親から、国から、つまり国王から、いろんな恩、恵みを受けるんですけれども、でその恩を報えるということで、その恩を報える、徳ですね、古典的な用語で言うと、徳、道徳の徳なんですけど、それは、その恩返しするような形で、それは尽くせないわけなんですけど、例えば親から生命をいただくんですから、その生命をもちろん、返すことは到底できないものなんですけれども、でもその分やはりその孝行というような徳を実践すること形で、親から受けた多くの恵みを、恩返ししていきます。そして国からも、国王からもふるさとからもいろんな教育、文明、文化、をもらっている分、その恩を返す義務があるということは、それは伝統的な祖国だったわけですね。後でもちょっと、紹介しますけれども。で、それに対して革命的な、祖国は何でしょうか。やはり、その論文を今そのお手元にある資料は、それについての論文なんですけれども、後でサイトに載せておきますが、いろんな引用などを載せたんですけれども、
かなり、もう古典化になりつつ、おそらくその橋川文蔵のナショナリズムの中に革命的なナショナリズムは何であるかについて、正確に書かれているかと思います。特にそのルーソーについてのものですね。結局その、フランス革命の時に何が起こったかというと、人々のその自然というかその伝統的な祖国愛の対象を変えてしまったわけですね。そうもういわゆるその具体的な絆、現実にあるようなその顔のある国王じゃなくて、自分の家族じゃなくて、もうその革命そのもの、あるいは国家そのもの、あるいは人権、例えば人権そのもの、何かもう抽象的なことをその対象をすり替えて、抽象的な対象となっているその祖国、その新しい同じ言葉なんですけれども、その言葉のフランス語でパトリアなんですというんですけれども、同じ言葉なのに完全にその中身、その意味が変えられちゃったわけですね。で、その革命家の口に言う祖国はあくまでも革命そのものであって、存在しない国民、例えばその反革命の人だったらもう市民でなくなって、非人間化扱いされて、殺すべき存在になってしまいますね。もう祖国から排除されます。同じように、貴族だったら、実際貴族じゃなくても、でも貴族というレテル、粘りされたら、もう祖国から排除されて、もう祖国の人じゃないということになります。今ちょっと結論から言ったんですけれども、そういうような議論は実はなぜ、ご紹介するかというと、日本の明治維新以降の歴史においてかなり影響のあったことだと、言えると思いますが、その起源はやっぱりフランス革命だった分、フランスの先行研究についてかなりありまして、で、もう一つの現象がありました。今言ったように、申し上げたように、ナショナリズムというものは、パトリオティズムというものは、つまり、俗に言う愛国主義は、完全に革命的の産物なのです。つまり、革命当時では、ナショナリズムという言葉を言ったら、ナションという言葉を言ったら、国民ですか、民族ですか、その微妙に訳がいろいろありますけれども、そういうような言葉はもう抽象的な概念となって、もう具体的な絆を指すことはなくなって、革命的な産物でした。で、その国家あるいは革命は絶対化された分、新しい神になるかのように、その新しい神のために、やっぱりその生贄を捧げなければならないといったような宗教的な側面も強いわけです。その意味で、スカイモ思想、ルネサンスからの古典主義、つまり古代に戻るというような、現象にもつながっていますけれども、なぜかというと、伝統的にパトリアという言葉、それはそもそもラテン語なんですが、パトリアという言葉、古代ローマにおいて、ローマという国家を神、女神としていただいて、女神だった分、その女神のために生贄を捧げなければならないということで、そしてルネサンスになってからそういったような古代主義ですか、古典主義ですか、いわゆる昔も半分想像された、美化された、もう存在しない、その古代に戻りましょうという、動きが出てきますけれども、大事なのは欧州においてこの動きはやっぱり中世を否定するためにあったわけですね。なぜかというと古代ローマは中世欧州でいうと異教です。異教の時代に戻るということでカトリックを否定することになります。いろんな意味でルネサンスはそういったような、
側面があって、結果的に、20世紀の大変悲惨な戦争につながったし、あと宗教戦争に、ルネサンス以降にそれほど血生臭い戦争はのあった時代はなかったかもしれませんが、いわゆるその大量的に無差別に人々を殺していくような、例えば、革命の時に、アリストクラト、貴族というレッテルが粘れたら、もう殺すべき存在だということになりますけど、今は、例えば、共産主義なら、ブルジョワですか、ナチスだったらユダヤ人ですか、あるいは他の民族ですか、それぞれのイデオロギーはいろいろ多少が、でもやっぱりその源流はフランス革命にあって、その以前にその遠い原因を探すと、やっぱりそのパティアというローマ、異教の時代のローマという女神に生贄を捧げるべきといったような側面で、革命の時にそれは結晶されますが、私が作った言葉はその表現なんですけども、ある意味でその死ね死ねナショナリズムと私は呼びます。つまり、どんどん国のために死ねば死ぬほど良い。でもう一つ、それは革命の時、そして19世紀ずっとそれは続いたんですけれども、フランスにおいて。で、19世紀末になると逆転がありました。ある種の逆転がありました。つまり、当時のフランスではナショナリズムといったら、もう左翼です。明らかに言うと。左派ですね、革命派ですね、共和制派ですね。つまり、全く保守と逆のその保守と相入れない存在になっているということです。で、19世紀末になると逆転が起こって、ナショナリズムという言葉は左派から右派にそういう移動があります。で、この間にご紹介したフランスのアクション・フランセーズ、応答派においてもナショナリズムという言葉は、使われるようになって、現代に至ります。それは非常に不思議というか、大事な現象だと言えるでしょう。つまり、その19世紀末までフランスにおいてですね、伝統的な祖国と革命的な祖国はもうはっきりと分かれて、対立し合って相入れなかったんですけれども、でもある種20世紀に入っていくと、19世紀末から20世紀に入っていくと、保守の人々も革命的なナショナリズムに毒された部分があると否定することはできないんです。だから、そしてこの意味で第一次世界大戦につながるとは言えるわけですね。おそらく中世紀、昔の中世紀の人に聞いたら、誰でも農民でも一般人でも、いわゆる動員されて兵士になって国のために戦えと言われたら、それは論外だったと思います。それは武士の仕事であって農民の仕事じゃないというような返答が来たはずですね。でも20世紀になると、もう絶対化された国のために、ある意味で誰でも心、いわゆる喜んでしに行ったわけですね。かなりそれはその一般人の気持ちは非常に尊敬すべきことであったし、本当に伝統的な祖国を思っての行動だったと思われますけれども、やはり冷静に見ると人々は騙されたと言えると思います。結局伝統的自分のふるさとのために死んでいくと思いながら、そうでもなくて、共和制のためとか当時のコスモポリティズムのためとか、
あと大量の人々も死んでいたので、かなりそのふるさと自体が、大きな被害を受けた結果につながったわけですね。そう大まかに言うとそれは一つです。そう要約してみますと、ちょっとモーラスの一つの、引用をちょっと読ませていただきたいと思います。ページ5ページなんですが、下の方で、祖国パトリというのは畑であり、壁であり、塔であり、家である、また祭壇と墓でもある、また生きている人々である。と、モーラスは、晩年に書いたんです。それは非常に伝統的な、愛国主義というか祖国愛であるとは言えます。つまり非常に具体的なものであって、その一つは生きている人々であるということもあると思いますね。それは大事です。覚えておきましょう。後でまた、出てきます。そしてもう一つ、その次のページの上、モーラスのもう一つの引用なんですが、パトリオティズムだからといって、パトリを殺すわけにはいかない。だからパトリのために場合によってパトリオティズムの情熱を制限する必要な時もある。ある意味でそれは晩年に書いたものなんですけれども、ある意味でモーラスによる反省だったかもしれません。つまりその、愛国主義の、いわゆるその過剰、その過剰にその愛国主義を提唱したせいでいろんな人々が死んでいて、その分やっぱりその祖国を、かなり深く傷つけた結果になってしまったと。モーラスが、すみません、ご存知のない方もいらっしゃるかもしれませんけど、モーラスというものはフランスの戦前の王党派の代表的な人物であって、いろんな意味で第一次世界大戦の時にアクションフランセーズのおかげで、フランスがギリギリ、勝利したとは言えます。なぜかというと、その当時の共和制は全く平和ボケだった分、何の、戦争を準備しなくて、予算もしなくて、何も整備しなかったんですけれども、アクションフランセーズの、うるさい運動のおかげで、ギリギリ、ちょっとその遅れ、その戦争への準備の遅れをちょっと埋めたおかげですぐ負けなくて、でもやっぱり足りない分で肉弾で、つまり人々、その兵士の生命でなんとか稼いで、そして最終的にギリギリ勝ったんですね。それは逆説的なんですけど、その王党派の人々は共和制を打倒せよとずっと宣言してたんですけど、第一次世界戦争の時だけ一時的にそういったような運動をやめて、いわゆるその祖国が危機に遭うから、いざとなっているから、一丸となって戦いましょうということで、逆説的にモーラスはその分共和制を救ったとは言えます。もちろんそれは、求めなかった結果でしたんですけれども、で晩年になってちょっと反省したりしました。あと次にそれも簡潔にちょっとご紹介したんですけれども、今日の話をするためにこの研究にかなり基づきました。ジャン・デ・ヴィゲリ、歴史家なんですけども、2年前お亡くなられまして、私の師匠の師匠にあたって、同じ、ふるさとの出身なんですけれども、歴史家であって、でまさにそのレ・ド・パトリという
ものは2つの祖国と題して、まさにその2つの祖国の歴史を、つまり革命的な祖国と、伝統的な祖国を分析していきます。つまりその言葉の、その祖国という言葉を歴史を通じてどういうような意味の変遷があったか、ちょっと分析していきます。古代ローマのパトリアから現代に至って、そのパトリアという言葉においてどういったような意味があったのを、追求して紹介する形です。で、面白いことに、中世の時に祖国というパトリアという言葉はほとんど使われなかったわけです。一般的に言うと。でもフランスのことはいろいろ、文学などはいろいろありましたよね。で、そこに全ての引用がありますけれども、結論から言うと、その中世における祖国というものは、その先ほどのふるさと的な、具体的な絆を指して、で、例えば国家じゃなくて国王ですね。もういわゆるやっぱり、フランスの場合、天主の代理なる国王というような称号があったんですけれども、国王に対する忠誠、昔の聖人と英雄的な模範、そして、ふるさと地域絆で優しいフランス、ラドゥス・フランスといったような表現がありましたけれども、いろいろやっぱりその恩返しというような気持ちで、恩返しというような形で祖国愛が現れていました。そして騎士だったら喜んでその優しいフランスのために死んでいくということで、でその祖国愛の根本にあったのはやはり、模範ですね。いろいろその祖国からもらった分、いわゆるまずその人々、その絆でした。つまり、もちろん先祖との絆もそうなんですけれども、でも祖国のすべての英雄たち、聖人たち、そういったような友人ですね。結局祖国は友人の社会共同体というふうに見なされてて、でその一人の婚姻として構成員として、家族の一員としてある意味で、まさにその家族の一員として、その昔の英雄と聖人に習おうとしてて、そして、必要だったら、死んでいくことはあり得るんですけども、でも限られてたわけですね。でもう一つあったのは、結局パトリア、中世ではパトリアという言葉は、教会の用語だったわけですね。パトリアというものは、霊魂の住まいという意味で、つまり天国という意味でした。かなりやっぱりその宗教的な意味が最初からあったわけですね。そのパトリアという言葉で。で、あとその革命になるとき、そういったような宗教的な、性格が濃厚に残ってて、やっぱり祖国はその神になるかのように、そしてその神のためにやっぱり生贄を捧げなければならない。例えばその祖国の祭壇とか、革命の時の文章を見ると非常に宗教的な単語はいっぱいあります。で、最後に2つ、そうですね、最後じゃなくてその1点だけ、読ませていただきたいと思います。それは12ページなんですけれども、欧州では、セイトゥマス・アクイナスの祖国愛についての、理論をちょっと紹介します。簡単に。セイトゥマス・アクイナスは、
難しいですけど、サイトマス・アキュナスやっぱり仲裁欧州を理解するために、定番であって、そしてその中の愛国をもちょっと分析したんですけれども、普遍的というような立場で、つまり進学上愛国の位置づけはどこにあるかということをちょっと分析しようとしたので、それをご紹介したいと思います。さて、それ12ページですね。ちょっと長い、引用になりますが、読ませていただきます。中世にはパトリーという言葉が一般会話でそもそも利用されることはなかった。そこはヴィゲリエ、その2つの祖国からの引用です。俗語でフランスあるいは国と言っていた。ラテン語で言うとパトリアという言葉は普通に使われていた。ただし、パトリアの用法は2つあって、それぞれ違う使い分けだった。一つはふるさと、あるいは生まれた国。つまり祖国という意味だった。もう一つ、死後の霊魂の住まい、天を指していた。後者の用法は特に聖職者の書物において使われて、また修道会関連の資料で一番使われている。これらの著作者によって、祖国とはひとまず天国である。実はこのような宗教性を帯びたニュアンスは、後者の用法はなくなってからも現代まで続いた。聖トマス、それで本番、聖トマス・アクィナスについてになるんですけれども、聖トマス・アクィナスも祖国を以上の2つの用法で使われている。一番多い用法は後者である。つまり天使的な博士と呼ばれているアクィナスの書物にはよくスタトゥス・ヴィアエ、この世での臨時の旅という状態と、スタトゥス・パトリアエ、至福の永遠という状態を対象語として使っている。しかしながら、アクィナスの著作では、ふるさととしてのパトリアに関する理論もあります。この理論は普遍性を帯びて、あらゆる祖国に適用するとして論じた。フランス語は祖国である限り、フランスを含めての話だ。そして日本を含めての話にもなるはずです。アクィナスはこのように書いていた。王は、よくその国の主な都市の名で呼ばれるか、あるいは祖国の名前で呼ばれることが多い。例えば、エルサレム王、あるいはローマ人の王、あるいはフランス王はそうである。さて、祖国とは何であるだろうか。生まれ育たれた場所だと聖トマスは知っている。また、同胞者あるいは友人である人々でもある。というのも、聖トマスはふるさとに対する高校を定義するとき、生まれた国に対する高校は、祖国の同胞者と友人による崇拝であると説明している。大事なのは定義ではなくて、聖トマスにとってはどこに生まれたことから生まれる義務こそ重んじられている。つまり正義の徳の一環としてあらゆる人々は自分が生まれた国に対して高校ピエタスを報いるべきだと聖トマスはしています。つまり難しい話ではなくて、生まれ育たれてそれから文明からもらった多くの恵みと恩恵を肯定して受け入れて、それを報いる必要があるということである。そして、あらゆる人間は第一に天主、それは創造主なる神、天主に対して恩を返すべき立場にある。それから、親に対して恩を返すべき立場にある。それから、祖国に対して恩に返すべきである。人々は違う立場として他の人々に対してそれぞれからもらった恩恵次第で、またその他の人々、天主を含めての完全度次第で、人々には多くの恩人がいるわけであって、その分恩を返すべきである。恩恵の数と質としても
完全度としても天主こそは人間の第一の恩人である。しかしながら人間は二次元的に親と祖国も恩人に値するというのも親と祖国から生命をいただき、それから教育をいただいたから恩人である。そして恩人に対して報えるため、孝行を実践すべきだが、孝行を具体的に表すために崇拝を通じて実践する。ただし、天使という恩人に対する崇拝は、これは宗教なんですけれども、とは違う形になります。親と祖国に対する崇拝は、孝行という徳の実践によって現れます。この孝行は儒教的にある、いわゆるその東洋にあるその孝行の徳と非常に近いと思われます。ほとんど同じ、同じ定義だと思われます。天主を礼拝する義務は宗教によって果たされると同じように、より低い次元で親と祖国を崇拝する義務は孝行の徳の実践によって果たされる。より低い次元でという表現に見られるように、聖トマスはパトリオティズム、愛国主義を本来のあるべき位置に抑えるのだ。つまり、宗教の後にしか来ないパトリオティズムである。それだけではなくて、先祖への崇拝の後に来る。つまり、祖国は家族の後に来る。ちなみに、親への崇拝は先祖、と血縁でつながっている人々へ広まる。祖国への崇拝は同胞者と同盟者まで広まる。その意味で、孝行というところの実践は第一に親のためにある。祖国を崇拝するという意味は祖国に報いるという意味だが、具体的にどこまで報いるべきだろうか。聖トマスは詳細には言っていないが、どこにも祖国のために死ぬべきだとは言っていない。確かに、良き市民は共通然のために死の危険にさらすものだと説明して、これは社会的な動物としての人間にある自然なる傾向と人間の政治的な性格に適切な行為であるとしている。しかしながら、共通然というのは、キビタス、国家であり、祖国を含んでいるものの祖国より大きな概念、祖国を超える。すみません、ちょっと長かったんですけれども、要約しますと、伝統的な、祖国愛というのはやっぱりその順番があったわけですね。よく言われるように、例えばその教義の愛徳、隣人愛とかありますけれども、キリスト教において、やっぱりそこにも順番がありますね。その順番、中身と同じほどその順番も大事になってきます。例えば、愛徳の場合、隣人愛と、最近いわゆるその、博愛ですか、いわゆるその自由平等博愛とかなってますけれども、兄弟愛ですか、博愛ですか、隣人愛ですか、しつこくいろいろ言われたりしますけれども、じゃあそのキリスト教的な本来の愛徳は順番にもあって、まずそのいわゆるその、有名な福音の一句なんですけれども、お互いに愛しなさいということがありますけれども、でもその前にまずその天主をすべての思い、すべての命、あなたのすべてを思って天主を愛しなさい。そして天主をそして同じイエス・キリストは言うのは、同じ意味で2つ、同じ掟を言うんですけど、2つの言い方で言うんですけど、1つは天主を愛しなさい。それは隣人を愛すると全く同じことだと言っていますね。カトリックにおいて隣人を愛するために天主を愛すべきであって、前提として天主のへの愛を通じて初めて本当の意味で隣人を愛することができると思うんですね。で、近代は革命以降になると、もうその天主を否定して切り捨てて、もうその盾のものがなくなって
直接その隣人を愛しなさいということになるんですけれども、その媒体はなくなるか、あるいは国家になるか、法律になるか、もういわゆるその形式的な愛になるような。で、よくその言われるのは、その愛徳の中にやっぱり順番がありますよね。つまり、近いところから遠いところへ愛徳を施すべきであるというような教えがありますけど、つまり、まずその自分を愛すべきであって、あと一番近い人々は、つまり家族あるいは、ふるさとの人々、そしてもうちょっと遠い人々で、いわゆるその愛徳の施しの中に葛藤があるときに、そういったような順番で解決していく。つまり例えば、難民よりもちろんその祖国の同胞者を優先すべきだということになりますね。そういったような。で、同じように祖国愛の中にも順番がありますよね。つまり祖国愛、伝統的な祖国愛というものは本返しする、その本を報いるという意味なんですから、第一に天主に対して、創造主なる存在に対して報いるべきだと聖トマス・アキナスはしています。なぜかというと、その自分の存在は天主からもらっているから、もし天主がいなければもう存在すらしないので、当たり前といったら当たり前なんですけど、第一にその天主に、愛を、恩を返すべきであって、で第二親と先祖、第三祖国、その順番で置いていきます。あともちろんその自然に祖国のために死んでいくのも当然なことであるんですけれども、ただ当然だとは言っても、いわゆるその死ぬべきとかないわけですね。ただ、自分の命を危険にさらすのは、その分恩返しという実践にもなり得るということです。で、昔の社会では、例えば戦争で戦っていたのは貴族であって、つまり武士であって、平民ではなかったはずです。平民とか農民とか戦わざるを得ない時代はやっぱり社会的にその時代を見ていくと、社会がやっぱり動揺されてた時代だったわけですね、必ず。でも一番反映した時代は一般人たちがやっぱり戦って死んでいかないわけですね。そこで、革命の時逆転が起こって、もう全くそういったような道徳的な意味合い、宗教的な意味合いが残ってはいますけれども、でももう具体的な対象ではなくて、抽象化された神話的な祖国、作り上げられた全く無から創造されたその祖国、つまり人権、例えば市民、例えば何でしょう、人々を奴隷から解放すべきだとか、何でもいいんですけど、そのイデオロギー的なものこそが祖国になって、その祖国のためにどんどん死ねばよいわけですね。で、最後に結びとして、日本の場合、日本での愛国主義はどうなるでしょうかということですね。混在している、結論でやると、例えばその橋川氏が言うような、いわゆるそう完全に革命的な愛国主義だったではないと思います。やっぱりいろんな意味で。なぜかというと、やはりその祖国、明治維新の時、明治維新のエリートたちと、そして70年後の日本とまだ微妙に違うかもしれません。それで皆様の意見もちょっとやっぱりそれについて伺いたいと思いますけれども、部分的に伝統的な愛国主義がかなり濃厚に残って、部分的にかなり革命的な部分もあったと思います。伝統的な部分は何だったでしょうか。まさにその天皇、まず、天皇、顔のある君主、つまり皇室の
方々、そして戦争に対する絆、そしてふるさとに対する絆、もう圧倒的に、当時の人々はやっぱりふるさと、本当に具体的に存在していたふるさとのために戦っていたわけですね。その分、伝統的な祖国愛ではありました。また、やはり、そのフランス革命を、ドイツという媒体を通じてフランス革命の愛国主義を模範にした部分があるものの、それ以前の伝統も、国学とか、そしてそれ以前にも中世におけるいわゆるその尊王思想とかそういうような伝統がやっぱり存在します。でも革命的な部分もあって、特にいわゆる例えばその、いわゆるその神武天皇に戻るという、その当時、そのどういうふうに日本の歴史を書くかについてそういう話が出たと思いますけど、神武天皇にするか、何でしたっけ、慶務の中枢にするかどっちかというような話があったんですけど、結局古代の、そして古代以前の神武天皇に戻って、その分にわるその遠い過去も全く結局具体的によくわからないその古代に戻ろうということは、その欧州のいわゆるそのルネサンス的な部分がありますよね。結局それほど遠い離れた過去なので、1000以上すべて、制度でいてもですね、最初はそのまま古代のままに征服をしようとしたんですけど、結局すぐそれは、無理があったので、1000年以上断絶してた制度を復興しようと思っても無理なので、その分ちょっと革命的だったかもしれない。そして暦ですね、改暦して完全にその伝統的な、祭り、その農業に関わるいろんな、祭りなどをめちゃくちゃその改暦することによってちょっと、なぜかお盆は、正月は変わったんですけど、お盆は変わらなかった。もう、いろいろそういうようなところもありましたけど、あとおそらくその一番微妙なのは、そのいわゆるその高校と中世ですね。結局その戦前では定番になりつつあったのは、その戦争に対する高校よりも天皇に対する忠誠心の方が優先すべきだということで、そこはちょっと、均衡が崩れたかもしれません。いわゆるその、セイトマ・サクネスによると、その祖国愛の、順番において、まずその戦争が上、そして次に、祖国ですね、つまり皇室とか天皇なんですけど、もちろんちょっと複雑なのはその、例えば父なら国王的な側面もありますし、天皇なら父的な側面もあるから、完全にいわゆるその区別できないものの、いわゆるその重なっている部分があるものの、そういったような戦前にはそういったようなシネシネナショナリズムという側面もあったとは思われます。でもやはりその完全に抽象化されたものにならなかったからこそ、そういったような革命的な愛国主義にもならなかったと思われます。つまり顔のある具体的肉体を持つ、そして伝統のある聖書性のある天皇がいたおかげで、それはもう国家でもなくて、人権とかそういう抽象的な、ものにならないで、何でもかんでも、それを口実にして、死ねとは、言えなかったわけですね。そして抑制になったと思います。もう一つあったのはやっぱり家制度の、重要さですね。フランス革命の時にフランス革命が起きたすぐ家制度を潰して、徹底的にその共同
家だけじゃなくて全ての中間の共同体を潰そうとしています。それはル・シャペリエ法によって全ての労働組合、全ての地方の特権、町の特権、家などを潰して制度としてで市民体、個人体国家にして市民になるか市民にならないかで市民ではない人々は奴隷になる解放してあげるべきだということでフランス、革命の戦争につながってナポレオン戦争につながってだから一時的に1792年の革命の祖国愛は伝統的な祖国愛と一致しているというふうに見えなくもないんですけども実際は違ってたわけですね。当時の革命家たちは結局その革命に自覚したのは1792年の時点でフランスだけだったから、世界政府はその当時はフランスでしたよね。でもナポレオン戦争になってからいろんな国が革命に自覚してもう祖国はもう、いわゆるその世界政府的な祖国なので、その後全く同じ思想はその後国家を否定する思想になっていきます。それは矛盾に見えてはいますけども矛盾ではないんですね。革命家たちはコスモポリタズム、グローバリズムをその考え方の持ち主で出したので、ただ彼らの目から見るとその当時解放されたのはフランスだけだったので他の奴隷のままになっている国々を解放してあげるべきということでだから戦っていくんですけれどもだから革命を守る全欧州に対して革命を守るのはフランスを守るというふうに見えてはいますけれどもでもその革命家の考え方でいうとそれは全く関係ないですね。フランスはどうでもよくて革命を守ろうとしててだから次の時代になって革命はもうどこでもその広まった分、今はグローバリズムにつながります。でそれでちょっと結びたいと思います。ちょっと取り留めのない話になりましたけれども、ご清聴ありがとうございます。